で、よいしょ。あれ？なんかうまく位置が合わない。取れちゃうな。なんだろう。大丈夫か。ちょっとごめんね。こんばんは。いつもの場所を表示します。一服してから行きましょう。はい、皆さんこんばんはね。いらっしゃい。切れちゃった今ボタンが。なんかボタン当たっちゃって。やっぱ11度だね。気温落ちてないな。でも気温が多分落ちてない。ちょっと水分飲もう。でも10時頃になると車通んなくなって、あんまり通らなくなってくるね。ここ電波悪くないでしょ。ここは電波はまあ3本か。うん、寒いからね。鼻水って出てきた。風がまだね、ないからね、多少ね。いいかなって。ここも久々だね。最近来てなかったもんね、全然。ロープ確認 OK でしたね、まだ。救急車だ。コロナか。行きますか。救急車が近いな。切れるか、切れなかったか、切れるな。右方向、この先、レベル3、取り締まりエリアです。右方向、レベル3、取り締まりエリアです。中島中学校前を、取り締まりエリアです。次の信号は左方向です。はい、出発です。このね、橋も出るって噂なんだよ。ここも行ったことないんだけど、交通量多いからね。そこね、橋があるんだけど、だから行くとしたらちょっと遅めだね。結構交通量多いんですよ。
およそ1キロ先、斜め右方向です。10度ぐらいかな、多分そっち側は。なんかそんな感じがする。取締エリア外です。今11度だから1度下がる。およそ700メートル先、斜め右方向です。この時間ぐらいになると空いてくるな。およそ300メートル先、斜め右方向です。あ、そっち側から行った方がいいんだ。こっち側から行こう。まっすぐ行こう。次の信号は斜め右方向です。その先500メートルで辻西を左方向です。ここ曲がるとね、違う、止めるとこなくなっちゃう。止める側が違う。斜め右方向です。あえてまっすぐ。およそ1キロ先、右方向です。ラーメン。もう人いねえな、この時間だと。およそ700メートル先、右方向です。およそ300メートル先、右方向です。次の信号は右方向です。その先700メートルで目的地周辺です。右方向です。これ行けるか。およそ700メートル先、目的めちゃめちゃ攻めじゃねえかよ。対抗来たら終わりじゃん。ああ、こっち側から来たんだ。ここにあるんだよな、神社がな。ここね、ここね、神社なんだよ。これやばい神社なんだけど、ここマジやばいんだよ。だ、民家があるから、民家があるから、ここやばいんだよマジ。目の前に民家なんでね、やばいんだよマジで。十二社っつって、こうやってみようかな。ちょっとなんかいけそうじゃね。うん、いや、ここマジやばいんで。でもちょっとしかできないけど、ここはおまけで。ここね、行きたかったんだよね。
12社って言ってね、結構やばい、ね、ちょっと待ってね。夜の神社怖いですね、お化け。すげえでけえ。こう民家があるからね、ちょっとだけじゃできないんだけど。いや、ここね、呪われてる神社って言われてる。これあれ鎌倉時代のあれの関連なんだ。源系の原始系の。そう、虫が全然違う。ここね、行きたかったんだよ、ずっと。そうで、民家がすごい周り民家だから、そう参拝ついでに。ここたたりが起きるって言われて、ほら首って書いてない、あ、道か、老祖神だ。ほら早速化けだないや、ここね、ほんと地元の人もよく、ここ結構こうやばいって言われて、よく怖いって。まあ暗いしね。道に通った同窓生だった。お賽銭ないんだね。お賽銭しようと思ったのに、お賽銭しようと思ったのにお賽銭ねえんだ。お賽銭袋はないんだね。お賽銭ないんだ。軍手、お賽銭ないんだ。いやでも普通神社ってお賽銭ないの？盗まれるかないのかな？せっかく証拠だと思った。お賽銭ポンって投げられるじゃん。盗難防止なの？盗まれるからかな。盗む人いるの？え？
無縁って書いてある。和歌なんだこれ。清涼って書いてある、清涼って書いてある、清涼ってやばいじゃんこれ。無縁、無縁、一節清涼縦のってのやべえじゃん。ほこほら、これ和歌なんだ。なんて書いてあるのこれ。供養者って書いてあるよ、なんか。ほらほら、何の供養なんだろう。鬼って書いてない。鬼って外葉倒れてるよね。すごいね、あのあれが。いやこれお墓だよ、お墓。精霊って書いてあるもん。無縁、土葬なんでしょこれ。簡単に言うとお墓の、お墓で、うん、うまい字だよね。俺もこれ書いてみてもん、うん、ピッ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 。いやこれ無縁でしょ、無縁仏でしょ。黄色だ。そう、陰陽師ってやつじゃないの、違うの。なんか供養者なんとか鬼って書いてある。なんでこれ千ん節なんとか、難しいなこれ。ため縦の長有あり有縁点難しい。うん、まあ同じこと書いてるんだけどね。これやばいんじゃないの、結構倒れちゃってるよ、お墓。なんで神社にお墓があるの。そう、無縁仏で書いたでしょ。だから簡単に言うとやばい、どうぞ間違いないと思う。折れちゃってる。あ、なんか書いてあるな。あー、すげえ古すぎてわかんない。一瞬ビビって、なんでこんなのあるのと思って。そう、黄色。でもなんで神社にお墓があるの、不思議じゃない。なんで神社にお墓があるの。神社だよ。だからここね、なんかね、なんか言われたんでね、結構良くないって、だってお墓はないでしょ、神社に。お寺ならわかるけど、これ藁人形撃たれてない。あ、そうだ、藁人形撃たれたってたかな、昔。なんかね、忘れちゃったんだよ、俺も。え、なんかあるよ。やだな、藁人形撃ってそうだな、なんか。撃ってねえよな。いや、神社に開くなんかねえよ、すぐ。なんかね、なんかそういう系なんで、呪い系なんですか。相当、僕が始めた頃にしてて、でも民家あるからやめとこうかなと思ってて、たまたま道来ちゃったから、いいかってちょっと今来たんだけど。そうだよね。
って神社の敷地にお墓ねえだろ普通。これ何かなと最初分からなかったの。これがなかったら。はい、こんばんはね、いらっしゃいね。ここ初めてなんですよ。そう、今までもう結構寝かしちゃって十何年。なんかね、昔バラ人形打たれたってそういう話も聞いたんだよな。でお墓があるんですよ、なぜか知らないけど、神社なのに。不思議だよね。これがあるのが不思議なんだよね。これもお墓でしょ、お墓でしょ。あ、これ入っていいんだよ、神社だから。そう、外ね、外はね、通ると思うもんね。これも若手だから。なんか鎌倉時代になんかあってとなんか思いついたりだから、その源頼朝家、うん、落馬したとかすぐそこなのね、うん、それの絡みじゃねえかな。危ねえな、切られてるぞ。これじゃねえの、撃たれたの。ご神木切られてるの。なんか昔撃たれたって言ってたよ、バラ人形。やだなあったら。まあ多分今手入れしてるから多分すぐ取っちゃうと思うけど、これなんか樹齢3000年とか。でかっ、すごいでかいね、木。木のせい。なんかいきなり寒くなっちゃう。なんで神社に鉄棒があるの。鉄棒で。すごいよね。じゃあ次行きましょう。神社にお墓あるのが不思議だな。びっくりしたよ。設定電圧に低下したため駐車監視モードを終了します。駐車中。昔はね、あれだったんだよ、建物が目的地周辺でそんなになかったからよかったけど、行けたんだけど、まっすぐにも。いや、まさかこの神社来れると思わなかった。左方向、レベル3、取締エリアです。スピード注意、取締エリアです。スピード注意。12社って言ってね、結構そういう全国に多分あると思うんだけど、この十二社っていうのがなんかあんまり祀ってんのがあんま良くないんじゃないの。ここもね結構嫌なんだよね。これまっすぐ行くともう目的地なんですけど、ここもね結構ねやばいんですよ。そこにお墓あるんですよ。古いんですね、ここのお墓が。ここね、民家あるんで。ここね、お墓があるんですよ、ここ。ここも出るってことさ。
でもね、照らせないからね。家があるからね。うわぁ、線香の匂いするし。あ、今画面見えてなかったね。ごめんね、皆さん。画面見えてなかったね。ちょっとごめんなさい。ちょっとそのままもう着きますから。見えてなかったね。すっかり忘れてた。目的地です。そう、もう暗いよね。そう、見えてなかったね。ちょっと待ってね。着いたの。真っ暗だね。よいしょ。今車庫入りしてますから。ちょうどついてなかったね。これ行かないんだ。こっちもだね。いやでもあそこ今ね、ちなみに9度なんですよ。やっぱ寒いんだここ。急激に2度落ちたよ。今9度。さっきのはおまけで、まあいけると思わなかったんでね。まあでもあそこは結構あんま良くない神社っていうのは確かなんですね。そう、移動してました。すいませんね、すっかり忘れてた。ちょっと一服したら行きましょう、うん、ここはちなみに橋があって、ここは有名なんですよ。ここは結構有名なの。ここ全国ネットに載ってます。これ萩園橋って言って、昔子供さんが、まあ、溺れて亡くなって、それから子供の霊が出るって言われてた。でも実際に、まあ、幽霊多分出ないと思うんだけどね。出ないと思うんだけど、まあ、噂はあるよね。もう本当に。でも子供霊がね、女性のがね結構あるんだよな、噂の。ここは女性のがね、多分噂がある。僕はね、うん、子供は相当昔だと思うんだよね。これね、調べると出るね、神奈川県の心霊スポット。一服ぞ、うん、そう、一服して、あ、コーヒーあるかな、後で終わったら。ここはでもね、あの、怖くはないですよね、この橋は。でも橋の裏側にある公園が、その女性が出るってことか。そっちが怖いんです、実は。ちょっと行ってみましょう、一服したら。いや、でもさっきの十二社はマジ怖いぜ。あれでもあれでしょ、無縁仏を供養してんだね。なんかね、全国にあるやっぱ十二社っていうところはあんま良くないね、心霊スポットになってるよね、結構ね。確か千葉もコンコン神社も確か十二社じゃなかったっけな。でも神社だと狐祀ってるとこあるんだけど、あそこ何も祀ってなかったよね、見えなくて。確かね、昔わら人形を撃たれたって言われたんです。あの夜中にトントン、昔は家なかったから、あの辺ね、あんまり家なかったから、もう暗いよね、もう見ての通り、家あってもあんな暗いんだから。であそこの神社は多分ね、鎌倉時代なんだ多分。それの墓じゃないかなって、あの無縁のを供養してんじゃないかなって。じゃあ行きましょうか。9度だよ、9度。さっきと違う、風あるし。
風あるし。風あるよ。ここも久々だね。うん、ツイキャスにね、こんなの持ってるんですよ。重たいんです。これでも軽量化したの、ブレないように。そう、暗いな、風がある。ハビゾン橋風が冷たい。一桁台になった。ここがね、つけない方がいい、ね、バケットやってみて。そこ萩沢の橋、ここがね、で、一応乗ってますね。まあ大体ね、乗ってるだ、ここしか乗ってないから、本当真の怖いとこは向こうなんですけど向こう側なんですよ。向こう側のあの辺にあるんですね。水はだからね、寒い。カモが鳴いちゃった。というより、そう、昔だからね、多分ね、まあ子供が遊んでたんだろうね、水場でね。うん。で、やっぱ死んじゃって、亡くなって、そういう噂が出たんだろうね。まあ見たことないけどね。ん、僕ですか。僕は匿名です。年齢は40代だったらいいですよ。もうな、僕165になったんですね。そう、40代だったらまだ全然体力僕はありましたよ。入ってなかったか。そうなんですよ。165です。だ、もう年なんですよ。結構もうこの業界も12年やってますからね。そうで、マジっていうぐらいだと思いますよ、うん、よくやってんなと思うよ多分。うん、入って終わりました、ニューヨークね。もう帰ったら俺もうシャワー浴びますよ、寒いから。今のところいないね。怖いのはこの横なんですね。そう、ここが怖いんだ。ここが、はい、ここがね、そこから公園になってくるんですよ。そこになんかね、女性が
いるそうなんですよね。うん、そう。でもこれは萩園橋ですけど、相田さん、これ萩園橋は怖くないんですよ。こっちなんですよ。こっちが女性の霊が出るって言ってめっちゃ怖いんです。これ知らなかったでしょ。萩園橋は子供がね、まあ溺れて亡くなって出るって噂だけど、そう、ここがね、そう、クエムさんね、こっちは行ったことないでしょ。こっちが公園みたいなんで、そこは怖い。うん、今度行ってみよう。やばいですよ、ここね、公園がやばいよ。これ右に落ちるんですよね。落ちていくわけ、こっちに、下に降りていくんです。こっちが怖い。もう電気消すとこれですからね、この暗さ。でもこれ桜がね、桜咲いてるんですよ、ほら、桜、これ桜なの、ほら、桜ってね、こう咲くんですよ、知ってた？で、この次は美しい桜なの。右に行くの、右に。そう、こっちに行くと公園っぽくなる。え、落とした。ここバケタが連発赤なの。そう、ほんと暗い。うん、あってだり、この場所に公園があるの。ほら、黄色になってきた。いるかも。そう、桜が有名な、ほら、全部桜だよ。桜って咲くんだよ、こうやって。秋にも、してた？してなかったでしょ、これ。何気にで、これがちって、ほら、紅葉になってるでしょ、紅葉ね、ライトアップ中。これが4月頃になると綺麗な桜なの。で、こうヘビいるから気をつけて。ここもヘビいますから。ほら、ね。で、ここに抜け道があって、ここに公園なんですよ。うわ、匂ってる。首つってねえよな。で、そこに幽霊がいるそうです。うん。死体があるってね、そう。首吊ってんだよね、多分ね、多分これ。そう、ここなんですよ。アラさん、スパチャありがとうございます。どうもね。ありがとうございます、スパチャね、どうも。桜テレビでさ。スパチャありがとうございます、どうもね。いつもすいません、本当に。今のところ緑。はい、了解です。落としたぞ、今。あれ？え、何今の？お願い。ゴミか。死体は持ち帰りましょうって書いてるの。はい、花さん、こんばんは。いいえ、どうもね。いつもありがとうございます。怖いよ、ここ。だって消すとこれだよ。これだよ。これだよ。死体を持ち帰りましょうって。真っ暗でしょ。あれ、反応しない、これ。これ反応しねえ。霊障。そう、よかった、風なくて。ここ今9度だから、風あるとすごい7、6度とかなんだよ。寒い、寒い。ジーパンが凍ってきてるもん。
冷たくなってきてるジーパンが。雰囲気あるよね。あ、風出てきやがったよ。そう言ってると。なんか落としたぞ今。人か。びっくりした。人だった。黄色だ。なんか落としたなと思って見たら人が歩いてた。ね、風なくてね。冷たいよ本当に。そう、ジーパンの下に履いといてよかったよ。うん、そう、だいたい3度4度下がっちゃうね。人いたの今びっくりしちゃってる。なんか落としたなと思って振ってみたら人が歩いてた。うん、ライトつけずに。だ、昼間は憩いの場なんじゃない。夜は怖いとこになるんじゃない。樹海じゃない、樹海じゃない。もう樹海引退したんですよ。そう、もう樹海の体力がなくなった。そう、去年だっけ ?6 月に行ってっけ、もう行ってないね。もう腰、そう、ヒートテック入ってる、着てる、着てる。もうこの時期は着ないと、履かないとダメだね。うん、履いても寒いよ、やっぱり。うん、黄色だ。樹海ね、この間去年行った時に、なんか、ふと見たらね、女の人のスカートとか全部あってね、うん、意識があったの。うん、まあ、どう見ても土に帰っちゃったんだなっていうのが分かるんだけど、うん、そう、もう間違いなく土に帰ってるね。もうそのまま横たわってたからね、綺麗に。見たんだけど骨とかなかった。もう土に帰っちゃってた。イエロー。多分桜の木ってね、ロープ巻きやすいんだろうね、多分ね。マジマジマジ。スカート履いててね、靴とかもあってね、上の服もあったの。でもぴったりこう、なんていうの、あの、着てる状態なのよ。着てまた黄色だぞこれ。着てる状態なんだけど、大事なものがないんだよね、骨とか。まああれば俺ね言ってたんだけど、ないからもう仕方ないなと。だからもう土に帰っちゃってる。もうそのまま多分雨とかね、雪とかもあるから、まあ1年もすればもう土に帰っちゃうんじゃないか。1、2年で、うん、溶けちゃうんだよね、顔。そう、あ、風出てきやがった。寒い。見たでしょ。うん、やっぱね、もう溶岩のあのね、あの足場がね、腰にくるんだよね。なんだこの木。ふにゃってなってない？なんか蛇みたいに、コブラみたいに。動物が食べちゃってる。あの、クマがいるから、クマ食べてるの見た人いるよ。あの、死体が発見してね、振ってみたらクマが食ってたのって、死体を、うん、肉を食ってて、うん、あそこツキノワグマいるから。釣っててぶら下がってて食べてたらしいよ。食べちゃうんだよね、もし。あの、ほら、腐ってないと食わないんで、ツキノワグマって。ヒグマは食っちゃうけど、変な木だよね。ほら、すごくない？なんかふにゃってなってない？これ何の木なんだろう。そう、ほんと食べちゃうよ、人みたい。いや、釣ってたら。
いよね、農地で。はい、クジクさんこんばんはね、お疲れ様ね。おととい、うん、滝とか気をつけた方がいい。滝とかもね、下釣ってる人いるからね。もう見ちゃったら多分見たことないでしょ、トラウマになるよ多分。うん、来ないな、来ないね。寒い、イカさんこんばんはね、お疲れ様だと思う。寒い、風出てきやがった。こっちの方がいいかな、こっちのバケタンどうだろう。緑だ、大丈夫っぽいな。ここさっきよりか全然寒いわ。はい、マサさんこんばんはね、いらっしゃいね。ここの木でちょっと出て、冷えますね皆さん、冷えますね、バケタも冷える。ブルー、いや寒いよマジで。さっき車の温度計見たら9度だったもん。だ風があるとね、だいたい7度6度ぐらいの体感温度。すごい、だから支えられてるね、確かにね。曲がっちゃうんでしょ多分これ。だから曲がらないようにしてるんでしょこれ多分。これなんかよくあるじゃん、木でなんかお化けの木って知ってる？なんだっけ、あの柳みたいなやつ、あれお化けの木って言われてるの知ってた？なんかほらこうふわーってなって幽霊っぽく見えるじゃん。でちょっと京都行ってね、あの幽霊掛け軸見たんですけど、まあ美しかったですよ、あの幽霊の絵は。そうで、それを見たおかげで帰りに人身事故を巻き添えになりましたね、電車が。はい、マサさんこんばんはね、佃煮どうもね、いらっしゃい。いやマジ幽霊掛け軸2体2個あったんだけど、 めちゃめちゃ怖いよ。でお寺さんと話したら、やっぱり写真撮ってなんかよくネット載ってますよねって聞いたの。聞いたら、まあ無駄に撮っちゃうんですよね。で後でなんかたたりが起きちゃって、供養してくれって泣き寝来るってやっぱ言ってたよ。うん。バカですよねって。撮んなきゃいいのにねって。うん。まさか僕が死んでやってるとは言わなかったですけど。撮りたかったんだけどね、住職さんがいたんでね。撮れなかった。はい、おっさんね、どうも。はい、ホラゲーさんいらっしゃい、どうもね、おっさん。鼻水出てきた。そう、なんか言ってたよ。マジで。あの、江戸時代の作品だから。で、前、あら、ネットでおばあちゃんのやつは、あの、滋賀の、もともと滋賀のお寺さんのやつを借りたらしいんだって。だから返したって言ってたね。そう、で、今、若い女の幽霊があったんで。2体あったんだけど、これもあれですかって、写真撮ると呪われるんですかって、結構そういう人多くて、飽き色になったでね。あのこの間もそうだったんですけど、黙って写真撮って、不幸を何回も起きちゃって、まあ、電話かかってきて、あのお祓いしてくれって言って、お祓いしたそうですって、言ってた。若い女がいるらしい、あの幽霊、あの京都の幽霊掛け軸見た時にね。京都にあるんだよ幽霊掛け軸、見えるとこが。そうで、お寺さんって大丈夫なんですかって言ったら、いやとりあえず大丈夫ですねとか言ってた。まあ供養してると思いますんでとか言ってた。そう教えてくれた、いろいろと。五輪の体操競技に見えた。そう、なんか取り憑かれちゃうらしいよ、なんか。いや僕はね、取り憑かれる時一回あったんだけど、
足を見ちゃうと取りつかれるのよ俺。あとね、線香、ま、あの線香とかお線香とか塩撒いたりとかするとね、あと水晶とかこうつけるとダメなので、つけなくなってからは全然大丈夫。まあ取りつかれてる可能性もあるけど全く感じない。昔はねほんとすごかった。やっぱ一回取りつかれた時は家もね夜中とかに足音すんだよ。で金縛り、うん、だやっぱね血も混ざってました。いや血は混ざってないけどね、あのやっぱりその念がこもってるよね見た感じはね、うん、もうなんかあの乗り移っちゃってるって感じ掛け軸に。あこれいるなっていう感覚があった。だからこれ変にこういう風に写真撮っちゃうとバチとしてはこう取りつくんじゃないかなって、うん、そう僕はねだから大丈夫。あまずさんこんばんはね、いらっしゃいね。僕はだからそういうのはもう全くほら撮りたいなっていう感じなんでね僕は思ってるね本当にやばいあの写真があるんだけど、まあそれは多分知ってると思いますけど皆さんもね、その写真を僕が送ると死ぬという写真で、過去に4人ぐらいもう亡くなってるんですよね、うん、まあ今封印しちゃってますけど、まあこれタイトルで言うと孤独死ってやつなんですよね。そう、それはマジやばいと思う。本当に死ぬからマジもらって1週間ぐらいだもん。早い人は心臓発作で死んじゃってる。そう、あの写真はマジやばい。そう、あれはねマジね、うん、そう逆に、ね、塩つけるとね嫌がるからもう怒るんだよね幽霊は。そう見ちゃうよ、うん、画質採点してた大丈夫、うん、そう4人が最初の頃だから分かんないじゃん、見たいっていうか、じゃあ送ってあげるよって言ったらもう最近来ねえなと思ったら調べ持ったら亡くなってて、うん、やめようと思って、もうそれ以降そう危ないと思った。そうそうあるんだよ、僕持ってるんです、パソコンに収まってるんですけど未だにね、うん、たまに見せるけど送るってことはしてないね、もうね、うん、死んじゃう可能性があるからね本当に非常に危険な。そう、あの孤独死の部屋をなんていうのかな、業者がね亡くなった時にまあ回収するじゃん、綺麗に現状の写真を撮るのよね。その撮ってこういう風に綺麗になりましたよって最後撮るんだけど、最初に撮った写真がねもう汚いわけよ中がね。その時になぜか知らないけど生首がこう出てたわけよ映ってたわけよ、じいちゃんの苦しんでる顔がね、首から上があったの。これ何ですかってそのリスナーさん、北海道のリスナーさんなんだけど言われて、なんか変なの映っちゃったの大丈夫ですかねって言って、これやばくねえかなと思ったんだけど、その送られた人も音信不通になっちゃってね、生きてんのか生きてないのかもよくわかんないし、その友達が不動産会社やってたのって、でそれでもらったらしくて、そうちょっとやばいねってことで、うん、そうだ、それがちょっとね、だから僕分かんなくて、リアルにももろ映ってるからね、なんか血管の筋とかも映ってるしね、でも生首なんだよ、であの血の気のない色でね、当然まだありますよ、持ってますよ、そうまだ持ってるよ。だからそれは持ってる分には僕は大丈夫なんだけど、送っちゃうとその送った側が死んじゃってんだよね。そう、うん、孤独死だってその隣のマンションもう飛び降り、あららら、藤子さん大丈夫、うん、肉も食いて、ほんと寒い山で今9度だよここ。そうだ、そういうのあるからね。あとなんかあの電車のホームでね、あの胴体はあんだけど首がないのそういうのも送られたことあるよ、映る人映るんだな。で俺この間ね、そう京都行った時にうちの親父撮ったのよ、あの龍安寺で、あの庭園でね撮ったら、うちの親父の首がねえんだよ帰りの新幹線に気づいてね
いとことね、うちの親父になんで首ないのって。でも次の写真見ると、あ、どうやらこのカメラが誤作動を犯したんだなっていうのが分かったの。なぜかというと次の写真もなんかねずれてるだから多分バクっちゃったんだよね、カメラがね。そうそう、なんかのこの光の反響か分かんないけど、そうバクっちゃったあれはだからカメラ的な性能じゃないかな、カメラ的の不都合が出ちゃったんじゃないかなって。はい、高野さんおやすみなさいね、いつもありがとうと思う。そうそうだ、あれがねほらちょん切れてて、でなんかねこう半分こうずれてんのよ写真が。だからあこれちょっと違うなと思った。僕が足がないのは撮られたんだけど、それはずれてないからちょっと僕それは心配なんだけど、そう僕の右足がないのよ、うん、だそれ以降ね右が痛いのよ僕、本当に。腰もそうなんだけど右が本当痛いのよ。でも左も眠ってんだけど痛みがね。その前まで左が痛かったんだけど、その写真撮って以降は右の方になんか神経になんかね、レントゲン撮ると MRI 撮るとあの椎間板当たっちゃってて痛いのね。そうだ、右をなんか注意しろってことなのかもしれないなって思った、うん、そうだからちょっといたわってます今体はね。そうでもねもうすでにかれこれもう3年以上経ってるんで、そう撮ってからありがとうございます。そうそう、ホームのねそれインスタに上がってるよ確かね、僕のインスタで、ね、確か上がってると思う。あの本当に椅子に座ってんだよベンチに、で電車からその人撮ってんのね、霊感ある人で、で首がないで、そこって結構人身事故多いで、人身事故の人あの死体ってみんな首なくなってるからね、もげてるからね、大体大抵取れちゃってるよ、うん、であのビニールの黒っぽいビニールに入れてこうやって JR の人が持ってるのね。そうするとなんかねビニールがこう首が入ってるから、首のとこ引っ張られるから首の後顔になるんだよねこうやって吊るしてるとわかるよね、輪郭が黒く。それがね前事故があった時に、うん、やられた。もう少し頑張れね、もうちょっとゆっくり頑張りますよね、応援よろしくお願いします。うん、だから結構ね僕はあんま撮れないけどね写真は。そう右はねほんと警告だねって思ったね。そうそれ以降ほんと右痛くなっちゃって、前は左だが痛かったの。そうやばいよ本当に、うん、そう僕のこの一本にかけてますからね僕ね、この毎週ねこの、いや行くでしょこれ、歩くのも僕リハビリしてるんですよ何気にもう腰が結構やばいんでね、僕座骨とね椎間板持ってるから、で今もコルセットしてるんですけどね、明日針打つんです針打って筋肉のあの塊なくすっていう感じ。そうだ、お金すげえかかってる、月2万かかってるからリハビリでうん、そうでもそのぐらいやんないと動けなくなっちゃう体が。もうそれもね10年も介護やったからいけないんです10年介護やって腰やられたって高い、高くてもしょうがないね。うん、皆さんにちょっと見てもらえるためにちょっとね頑張ってやってます。はい、古川さんおやすみなさいね、明日ね寝られますね。そう、そうリハビリしてるからちょっとね、そうだからそう今日はあんま歩いてないから6000歩歩いちゃうともうダメだね。あゆさんこんばんはね、いらっしゃいね。そうお疲れ様ね、どうも。うん、そうザコツーバンさんも僕飛び出てたよ、ほんと MRI 撮った時にプチュって当たってんの、だが痛いんだって。そういいえと思う。そう昔の10年前なんか僕10年前でも47歳だったからね、それもバリバリ朝の5時とか6時までやってても平気だったからね年を取ったなと思うよもう。そう
はい、おやすみなさいね、どうも。サミ。そう、歩いてるよね。最高で僕1日2万6000歩ってあるからね、京都で。もうなんかね、2万6000歩歩くとね、もう棒になるね、足が。そう、旅ですよ。今日は超怖い神殿になってるんですね。だからそういう場所に来てるんですよ。うん、あ、そう、歩きすぎも良くないと思う。だいたい1日ね、やっぱ4000歩以内で抑えてるのがいいと思う。うん、元気だったよ。もう走ってましたからね。そう、もう今できないもんね。走ると次来るからね。そう、もう今だってふくらはぎパンパンだよ。明日の方やってもらうから。やっとね、京都の旅の疲れが4万歩歩いたから、京都だけ1週間、先週がね、4万歩。そう、だから先週の金曜日が辛かったね、やっぱり心霊が結構。うん、徹夜配信バリバリだって、いつもスタートが10時過ぎから朝帰ってくるの7時頃とか。そう、4時頃ぐらい、4時半ぐらいに終わって、さあ帰るかって眠くなって。もう今違うもんね、1時過ぎるともう危ないからね。そう、いや、そこにね、さっき言ってたじゃん、お墓があるのよ。お墓がで、そこも出るんだけど、見栄がある。そこ昔のね、江戸時代のお墓とかあるんだよ。こう結構噂あるんだよね、マジで。結構見てる人多いのよ、この辺。結構知り合いいるからね。そう、やばいよ、ここつって。うわ、風冷てえ。わかる、この音、風の音。うん、またしてください、いつかね。あったかい時だね。どっちかというとね、冬はね、固まっちゃうんだよね。そう、これがね、一応まあ有名なところで、萩園橋ってね、子供が出るっていう幽霊がね。でも実際はね、ここはあんま見たことないな、僕も。そっち側はなんか噂をやっぱ聞いてるしね。あとは向こう側だよね、そのちょうどほら、今車が通ったあたりぐらいのところに、右側お墓なのよ。あの一帯がね、お墓なんだよ。あそこの方が怖いね、やっぱね。で、さっき言ったのが十二社って、あっちの方のね、そこが結構呪われてる土地って言われててね。だって神社にお墓ある？あんな外場置かないでしょ、神社に。見たことないよ、神社に。神社見たことある？はい、リエさん、こんばんはね、いらっしゃい。と思う、神社にお墓なんかないでしょ。さっき疑問ってなかった？あんな供養してないよね、神社に。神社ね、お墓なんか見たことないよ、僕も。うん、結構ね、あのほら、あそこにあるじゃん、わかる、あのマンションみたいな、あの横がね、頼朝が落馬してし、あのほら、死んじゃったんじゃないかって噂があると思うね。あの横はニトリなんだけど、あのマンションがあるじゃん、あのマンションの横あたりぐらいですね。うん、で、このあたりでほら、鎌倉の時に結構いろいろあったみたいです。あれもなんか、その頼朝の発信とかも、関東大震災だっけ、その時に出てきたって言ってたからね。それまで隠れてたみたいな、浮き上がってきたらしい、浮き上がってた。うん、そう、普通神社にお墓なんかないでしょ。だいたいね、神社って狐多いよね、稲荷が、稲荷多いよね、稲荷神社が。そう、見たことないよね、埴輪のとこも。あれはでもお墓じゃないんだよな、あれは多分一般のお墓だから。埴輪はね、あの埴輪の神社のとこにはお墓ないんだよ。ああいうほら、道祖神とかはあるかもしれないけど、
お墓自体ああいう風に供養はしてないよね。そう、埴輪の横輪ってのは普通のそのあのお墓なんだよね、普通のお墓なんだよ。そう、多分あそこって多分昔は土葬だったんじゃないかなって。何もらおうと、なんか今音しなかった、パンってラップ現象。そう、鎌倉ね、あの飛んで、あの由比ヶ浜の地下駐車場作るときに人骨1万体出てる。で、砂浜とか掘るとやっぱり出ちゃうんだって、うん、未だに出ちゃうらしいよ。で、あの由比ヶ浜って鎌倉でいう昔の罪人の処刑場もあったんで、かねてて、うん、今音しなかった、パンってパチンって、そうパチンって、え、なんか今落としたぞ。うん、そう、油断は結構やばいんだよ。で、津波もあったしね、昔ね。だからもう例えば今こっちで、あやぶさんこんにちはね、こんばんは。こっちで地震があったとするじゃん。この間みたいになんかほら、震源こっちじゃないのに向こうであったんでしょ。みんな地震あったんでしょ。僕気づかなかったの。なぜか知ってる？お風呂入ってたから。全然揺れてなくて、お風呂の時は。で、お風呂が出たら、なんか、テレビついてたら、なんか、地震がとか言ってるから、え？と思って。女の人の声来た？意外もやばいよ。うん、結構やばい、マジで。そう。土葬、あそことか、さっきのとこは土葬だと思うよ、多分。だから墓の石が見てるともうかなり薄れちゃってて、わか何かで分かんないから、少なくても5、6年前ぐらいの墓、うん、多分ね、安政ぐらいだったら多分見えるんだよね、前文字が。前ね、あの1580何年の時、あの本能寺の辺、あの辺りの墓見たことあるけど、まだ残ってんだよ、石とかね、あの字とか見えるのよ。だからもうちょっと古いんじゃないかなって。あ、ほんと、ま、俺き全然気づかなかった。うん、すごかった。だからやばいんじゃねえかな、プレートが動いちゃったんでしょ、多分あれ。そろそろでけえの来るんじゃねえかな。音すごいよね。そう、だから震度あったよ、ちゃん。うん、火山もあった。そう、最近多いよね、ちょっと本当気をつけないとね。はい、阿部さんおやすみなさいね。早番が早番なの、ご苦労、ありがとうね、いつもね。頑張ってね、コロナ気をつけてね、ね、消毒ね、マスクね、お疲れ様ね、おやすみなさい。と思う。そう、あ、震度1じゃ分かんないけどね、神奈川でも2か3だったからな、ちょっと分かると思う。大きいの来そうだよね、マジで。来ちゃったらやだな。そう、でも皆さん大丈夫、地震あったらなんかとりあえずモバイルバッテリー買っといた方がいいよ。あの携帯命になるから。うん、気づかなかった、そらさんも。そう、おやすみなさいね。何の音、ドキュンがなんか音楽流してるのかな。サビ、いや結構でも深いんで、ここめっちゃ寒いんだけど、風が5度ぐらい気温、これ風邪ひくな、風邪ひきそう。ドキュンがまたもうパーセ流してんだろう。本で陽気の見込みしてた人いた。まあでも地震だから、自然だから分かんないよね。自然だから本当は。カモが暴れてる。冷えてきた。もう本当寒い。そう。来る、来たらだってやばいんじゃない？マジで。本当に。いや、地震は本当に、前ほら、あったでしょ、東北の地震。あの時こっちもすげえ揺れたから。
が立ってられないよマジで立ってられないよ本当に、マジ立ってられないから、マジ立ってられないよ。あのぐらいのね、やっぱり2回ぐらい食らったからね、僕なんかも立ってられない、もうこうなんていうの、もう動いちゃってね、危ない、これもうほんと避難しないとほんと危ないと思う。サビさあ皆さん、じゃあ次週は土曜日で皆さん、お茶バカ店長さんありがとう、温かいものにも飲んでいいですか、ありがとう、お茶バカでます。じゃあ次は土曜日です皆さんね、ちょっと短時間ですけどね、ちょ風邪ひかない程度にやってまた次回よろしくお願いします。ちょっと次土曜日頑張りますね、そう風邪ひかなかったら土曜日で。何買う、ちょっと飲んでいいですか、サミコーヒーでいいかな、これ定価通りだぞ、これにしよう、カフェオレ、カフェオレありがとう、テイちゃんさんね、ありがとうございます。サビちょっとコーヒー飲んでください、帰ろう。何今の音じゃなかった、今ゴロン、マジさ100円かい、高えな、これ何でも上がるね、値段がね、100円って何なの、でもまあ100円でもちょっと安いかもしれないけど、当たりくじないの、当たりくじないの、110円で、あったけえ、ありがとうございます、ごちになります、あったけえ、サービス、あったまる、顔面が冷てぇ、ああ、ケツもありがとう。ネスパチありがとうございます。どうもね。ありがとうございます。お疲れ様ね。どうも、次回はちょっとあの、土曜日にちょっと予定してます。まあ、土曜日もこのぐらいになっちゃうと思うんですけどね。ちょっと気温のね、温度差があるんで。予定してます。あったかい。ん？コーヒー、カフェオレ、今ねコンポタ飲もうかなと思ったんで、俺もコンポタ飲もうかなと思ったの、でもコーヒーがいいかなって久々に コンポタ飲みたいなと思ったんだけど、コーヒーを押しちゃった、うん、あったかいね。で実はね、あそこが病院なんですよ、あそこがね、例の病院、もうこの一角ね、やばいんですよ。で前なんかあの この道路で事故って死んじゃったんだよね、去年だかな、そう、うまい、皆さん暖かいでしょ、部屋の中だからえでもこの時期に心霊配信やってる人がいやね、偉いと思うよ、寒いからやっぱり。ごちそうさまです、偉いと思うよ、本当に寒いもん、本当に半端じゃねえもん、今年はね、なんかやけに寒いよ、うん、これね、多分ね危ないね、次ね、あの今年はね、去年に比べたら全然寒いもん、時期が早すぎる、寒さのマジで。じゃあ次です。お疲れ様でした。また次回よろしくお願いします。おやすみなさい。